10日、11日はよさこい祭りの本番、12日には高野祭とよさこい全国大会が開かれます。高知よさこい祭りは土佐の夏の風物詩として毎年全国から多くのよさこいファンが集まる南国土佐の真夏のフェスティバルです。2013年に開催された高知よさこい祭り前夜祭にて60回を機にみんなでよさこい総踊りプロジェクトが発足しました。各チームで取り組んでいたよさこいのスタイルを一新し、チーム間の垣根を越えて一つの曲をみんなで踊る、そしてよさこいの良さをさらに広め多くの方々に愛される祭りにしたい、そんな思いが込められた有志によるプロジェクトです。そしてこのプロジェクトメンバーの熱い思いに応え、青春時代を高知で過ごしたことのあるグリーンのリーダーヒデさんはじめ、高知にゆかりある方々の協力のもと楽曲ができました。曲はグリーンでこの地へ、歌詞の中にも多く出てくるこの地という言葉はふるさとを思う高知の人たちの思いが積み重ねられています。土佐の高知へ来てみんや。それではみんなでよさこい総踊りをご覧ください。この地に流れゆく心地よい潮の風、あの日と同じように響けこの声よ、あの歌よ、通り過ぎていく人たちが
こちらアリーナ特設ステージお祭り広場にてご当地キャラクターが大集合いたします。この後も引き続きふるさと祭り東京2018日本の祭りふるさとの味を心ゆくまでお楽しみください。